ランクを持っています。一方のカシメロは実は現状ノーランカーです。ネリは31歳、一方のカシメロ37歳、悪道対決。さあ第1ラウンドがスタートをしました。まずは中を取ってプレッシャー強めていこうというような左のフック、ボディ、左のフックを出していきました。カシメロ右のストレート、カシメロがかなりアグレッシブに入ってますね。距離が噛み合ってますね。はい、右、おっと、これは山本さん驚きの展開です。いや、序盤からというかスタートからグイグイいきますね。右ネリも打ちます。距離が噛み合ってますね。お互い攻撃力な、左のフック、ネリは空を切りました。思いませんでしたね。さあご覧の通り右のジャブを出していこうというネリ、ボディから左捉えました。2回目、なんとカシメロ2回目のダウン。さあこれ早く終わる可能性もあります。ボディ、右のフック、アッパー、さあ残るカシメロ、左のフック、ダウンです。左フック、フリーノックラインだとしてもさすがにもう1回ダウンがあれば OK ですよ。これも捉えた。さあカシメロが巻き込んでいく。さあ挑発をするような笑顔があります。ジョン・リエル、カシメロノーガードで打ってこいとネリを挑発でも後をもらってしまい、捉えた。かなり足に来ているネリ、ボディ、カシメロボディから上、このラウンドはネリアンの右ストレート、ですよ。左フック、危ないですよ。さあどうだ、右のストレート止まる可能性もあるぞ。さあ残り10秒、耐えきれるかどうか、ゴングが救うかどうか。左フック、第1ラウンド終了しました。冒頭そうですね、ただやっぱりこう今のボクシングの充実度だったりとか終わりそうでしたかね。びっくりしましたね。これ3ノックダウン制であれば試合が終わっているというね、そういった形でした。3とフリーなんでちょっと発音が難しいですけれども、3回ノックダウンをしたら終わるというケースもあるんですが、レフェリーが止めない限りは止まらないというルールです。でパンチの数ご覧の通り、ネリが入ってきました。ボディからネリの左フック気味の捉えた。またカシメロの右のフックだ。4回目のダウンです。ネリはダウンではカシメロは短期戦ですね。おそらくちょっとカシメロの当て感が戻ってきましたかね。この試合はすごいですよ。もう実いや山本さん、まさにカシメロが逆にネリはちょっとこれダメージも散らさないといけないし、なかなかに大変です。左フック、今の右から飛び込んでの左ストレート、おっとこれはノーダウンです。右から左っていうパターンで一度ダウンも取ってますし、あの入り方いいですね。でこれネリも一発狙ってる感じなんですかね。ちょっと振り大きいようなイメージがあるんですが、ただやっぱりこうまだまだやっぱりカシメロのパンチを警戒してますよ。なるにつれてやっぱりスタミナと同様こう落ちていくので、こうネリとしてはこの展開ならばやっぱり序盤にボディから上、左のフック、右、ネリも井上尚弥からダウンを奪った過去があります。ボディ、2ラウンド終了しました。第3ラウンドがスタートをしました。さあこの2ラウンド終わった時点ですでに4が17ついてもおかしくないですよね。どうなんですか、ダウンあんまりこう3回ダウンすることがないんで、ダウン1回で10対8だとすると10対6、一般的な右から左、なるほど、じゃあ10対7 7ですかね。ぐらいですかね。ボディから上で、2ラウンドに関してはダウン1つ奪ってるんで10対ネリは強心、ボディ
こうネリも割り切って倒しにかかってるんですよこれ。そうですね、はネリのやっぱり一発のパンチ力もネリもありますし、はいそしてネリ一発当たるとやっぱり脅威ですよ。い、そのきっかけを作ろうとしているルイス・ネリ。ボディ、ただ何か一転してカシメロが冷静な試合運びにまたなっています。ボディ入っていくところは強打。ボディ左のフックは空を切る。レイがプレッシャーを強めてきました。ちょうど柏村が打ってくるところを左のカウンター狙っているイメージです。ネリ左のフック狙ってますよ。はい、相手を来させたいのか。左フックやはり狙ってます。ボディ左のフックを切る。山本さん、ネリのパンチも4回ダウンをした選手とは思えないですね。そうですね、当たってはいない状態で、先ほどリングに上がった亀田京之介選手との試合では、連打から左のボディで TKO 勝利を飾っているネリです。さあ詰める、おーい右打ち下ろし、ダウンではありません。ダウンか、ダウンですね。このラウンドもダウンを終盤に奪ったという形です。ネリが前に出てくる展開になるんじゃないでしょうかね。ご覧の通り息はありましたけれども、もうネリはほぼポイント差は関係なく倒しに行くという、そういう感じです。ネリのプレッシャーのかけ方は昴生さんどう見てますか？そうですね、基本的に今はもうこのカシメロのパンチも慣れてきてますし、左だー、これは全員クリーンに捉えた。それでも壊しましたね。確信を持っていますジョン・リエル・カシメロ、ノックアウト。最後は左のカウンターフック、見事に捉えました。まさに復活の白星、ジョン・リエル・カシメロ。オーバーウェイトのルイス・ネリオ、いやー、なんだかすごい試合でしたね、いろんな意味で。カシメロ、実力者のネリ相手にダウンをこれだけ取っての圧倒的な KO 勝ち、はい、カシメロだけのボクシングを見るとあまりレベルというのが技術っていう